しちゃいました。着マヨをちょっと取って、なってるかな。この機械の特徴はここだけだもん。こういう仕事しますって。はい。
こっちから、こっち、から。はい。はい、終わりです。はい。いいですね。はい。こっちをして、はい。それがストレート用のセット。